はい、大御所ありがとうございます、おはようございますというところで朝の時やっていきたいんですけども、まずはですねこの時間そろそろツイッター、はい、ベスト8終わったんではないかなと思います、どこの連盟さんがベスト4進出したのか非常に楽しみですね。はい、まあ、この結果はまた追ってというところなんですけども、今日ちょっと犬の病院がありまして、で迎えに行かなきゃいけない、ちょっと軽い入院だったんですけど、時間があったんで、今日は家に待機しなきゃいけないなっていうところで、で神さんはなんかこう新年会がありますみたいな感じだったんで、新年会どうぞっていう形で、でどうしようかな、なんかしようかな、来週からでも新しいガロとか出るから今週パチンコ行ってもなとかちょっと思い、で家でこうアマブラを見てたわけですよ。で何見ようかなとか思って、なんかおすすめありますかってこうアニメが好きな人聞いてたら、この間は妖術が面白いとか言われて、もう最近みんな訳すんすよね、なんか名前をね、ようこそ実力主義の教室へっていうやつを妖術って略すんですけど、それはちょっと全部見たんですよ、一気見で。で、それは見ましたっていうふうにしたら、全振りじゃない、全振りだっけな、棒振りっていうやつがいいですよっていうやつ言われて、なんだそれと、棒振り何みたいな、そしたら痛いのは嫌なので防御力に全振りっていうアニメがあって、なんだそれってもう最近のアニメの名前はよくわからんなとか思いながら、じゃあそれを見てみるかと思って見てたんですよ。でちょっとこう集中して見てって、ああなるほどねみたいな、 MMORPG の中の世界に入ってくるアニメねみたいな感じで、シャングリラフロンティアとかああいう系かとか思いながらこちらを見てたんですね。そしたらなんかいきなりブツッとこうアマブラが切れたんですよ。でな、あれみたいな、なんでみたいな、なんでみたいな、そんなことあると思って、最近便利なのがツイッターで Amazon プライムってこう押すと、なんかやっぱ同じ原因の人が多いわけですよ。でこれは自分の家の Wi-Fi とかうちの問題ではないんだなっていうのが分かって、それでこうなんでしょうね、復帰なんでこんな落ちてんだと思ったら、なんか嵐の配信があって、それで、サーバー負荷が肩になってるんじゃないかみたいなことがあって、原因も分かるというところで、最近ツイッターってすごいなとかちょっとね思って、ツイッターでよく見るのは交通系のなんか渋滞の理由とか、電車どこで何が止まってんのかとか、ね、調べるのはやっぱりリアルタイムにつぶやく人とかがいるので、そういうのね情報共有できていいなとちょっと思ったりもしました。はい、さあ、そんなところで皆さん今期アニメ結構いろいろあるんですけども、何を見ているでしょうか。ブルーロックもねシーズン2みたいな形で、続いておりますし、何がいいのかなというところでございます。はい、さあ、そして困っているのがですね、フェニックスドリーム、はい、今週ちょっとトーマさんがいないのでライブで配信できないんですけど、いまだにもう本当は明日の朝試合してくれみたいなこと言われてて、お相手の窓口の方が全然レス返してくれないんですよ。で運営の人につないでもらったりとかしてるんですけど、もう全くよくわからないで、これ明日朝だったらこの時間から今から調整してとか言って、もうなくていいんじゃないかなとか思ってきちゃったりもしてるんですけど、これねどうなるのかなというところで、はい、でなんかお相手の連盟さんがブラジルの連盟らしくて、時差が12時間みたいなで、 GMT 表記してくれないんですよね。 GMT 表記してくれなくて、でしょうがないから、GMT をブラジル GMT って検索したら、ブラジルには3つの GMT がありますみたいな、-3 -4 -5 みたいな、どれやねんみたいな、全部で3時間違うじゃないかみたいなね感じで書いてあって、もうダメだわとか思いながら、で向こうも多分スペイン、ポルトガル語か、ポルトガル語、ブラジルだから多分ポルトガル語がベースだと思うんですけど、ああ困ったというところでね、これちょっと起きてやり取りをなんとかね、どうなるか見ていかなきゃいけないのかなとかちょっと思っているところでございます。はい、そしてですね、マニュアルディフェンス本格的にランク前導入されて、ツバドン、ナトゥドンを回避しようと思って、キックオフの時は逃げるんですけど、
それ以外の時って逃げると彼らがどんどん前に進んじゃう問題があって、で後ろの、飛び子の受け子を下げようと思うんですけど、受け子下げても結局ダメなんですよね。あの前のキャラクターが先にあのマッチした時点でエリアに入って撃たれちゃうので、ああもうこの飛びじゃんなみたいな感じだったんですけど、今日何試合かやったんですけど、ゆうべのキャラクターがまだそんなに入ってなくて、実際どうなんだろうなとか思ってね。ゆうべのキャラクターどうですか、皆さん使ってみて。まあデレピーに関しては、まあデレペリゾーンで打てば、まあある程度若林に取れるみたいなんですけど、まあそれ以外のねステータスがちょっと微妙というところで、あとゼダンもね使ってる人いないですし、まあまだまだちょっと全体的にはライディングさんの感じなのかなというようなところでございます。はい、またですね、あの昨日ちょっと募集をさせていただきました、 XX の方なんですけど、お問い合わせ何件かいただきまして、ほぼほぼ、今、もしかしたらもうちょっと今からいただいてもダメかもしれないですけども、もしまだ興味ありましたら引き続きお願いできればと思うんですが、ちょっとあのいっぱいに先になっちゃったらもうごめんなさいというようなところでございます。はい、でもちょっと中長期であの興味あればというところで、今すぐじゃなくてもというところで、はい、あの考えてもいますんで、でそうですね、あのやっぱりこうオンライン特に今マニュアルディフェンスになるんで、あのやり方少し変わってくると思うんでね、攻撃の仕方のパス出しのタイミングとかも、まあちょっとこのマニュアルのタイミングによって今までみたいにこうすり抜けビュッっていうのがねタイミングずれたりとかっていうのもあるかなと思うんですけれども、一番は守備の仕方ですね。守備の仕方どういう風にやっていくかとかっていうのが多分新しい今後のそのゲーム内の攻略ポイントになってくると思うんで、まあこれはいっぱいねやりくりした人とか練習した人検証した人とかが、まあ、情報をしっかり持っていく形になるんではないかなと思います。はい、で、いきなりランクマでやるのが難しい人とかもいらっしゃるかなと思うんですけども、マニュアルディフェンス自体はどこでも練習できるようにもうなってますので、まあ、意外とその自分のチームとかですね、こう単純に VS をして何でもいいんですけど、このままスタートすればマニュアルディフェンスの練習はできるので、まあ、その辺でまずキャラクターがどういう風に動くのかとかをこう使って練習していくっていうのも、まあ、一ついいんじゃないかなと自分は思っております。はい、まあ、いきなりね、しかも今度ね今までと違ってマニュアルディフェンスが練習し放題というような形になるので、そこはそこで非常にいいのか。これどっち取った、自分かい、いいですね。はい、でここから、まあ、何の練習をするかによるんですけど、後ろのディフェンダーを下げるのか、陣形トップも早いな、おいフィールドパス出すのが早いな、おい、はい、動かせる様だけ出せればと思ったんですけど、こうやってこれ、ね、動きますよねもうあっという間なんですけど、はい、自分は今こんな感じでちょっと、まあ意外とねキャラクターの AI の新しいこの 15% を切らないやつがまたね、あのハイミと結構いろいろ引っかかるんで、ここ下げてね、これ下げても一緒なんですよ、でこれでワンツーで抜かれていくともうすでに危ない、もうワンツーで抜かれちゃうと AI でもねやられちゃうんですけど、はい、まあ今ねダラダラとやってるんですけど、まあこうやってマニュアルに見ると楽しくて、ボールを取るのは今しかない、はい、でこういう時に、まあ、誰にケアしていくかっていうので、こう下げ下げ下げケアとかね、こういうので今は適当やってますけど、あのスワイプする方がいいのかスワイプしない方がいいのかとかは、まあ、ちょっとパターンパターンでねいろいろちょっと考えていってもいいんじゃないかなと、はい、思っております。この辺は、まあ、今後いろいろやってみた時に、まあ、マニュアルディフェンスどういう風にやるのが一番いいのかなっていうのをちょっと検討してみないといけないかなと、はい、思っていますので、またその辺なんか面白い情報が分かればまた出していきたいなと思っております。はい、さあそんなところで今日は日曜日ということなんですけども、なんか来週から結構寒くなるみたいなので、皆さんね体調の方など気をつけていただいて元気にいてくださいというところで
はい、ちょっと怖いですよね。ものすごい寒波が来るみたいなので大丈夫かなというところで思いながら、今日はこの辺で終わっていきたいなと思います。というところでいつもご視聴ありがとうございます。またぜひよろしくお願いします。それでは良い週末をお送りください。それではまた。